常年司チャンネルニュースの虎川ガオー、はい、乾杯、はい、乾杯、ありがとうございます、はい、どうも、いただきます、いただきます、美味しい、美味しいです。ということで今日なんかグルメ番組風のスタートなんですけど、すごいですね、初めてですよ、初めてですね、はい、今日はですね銀座鉄板焼き肉市リンクさんにお邪魔しております、はい、でね今日はですねなんと、はい、私あの津田大輔さんに裁判ね、そうですよね、名誉さんで訴えられまして、ね、はい、それのクラウドファンディング風支援プログラムでですね、はい、Eコース、皆さんの、お題で YouTube 撮りますというところにですね、はい、X 太郎さんという方から、はい、お申し込みありまして、はい、ありがとうございます、どんな企画かというとですね、はい、飲食応援企画、はい、ジョネ飯食べながらというですね、はい、そういう企画で X 太郎さんからですねコメントをいただいております、はい、年末年始と立て続けの嫌がらせお疲れ様でしたと、はい、本番はこれからですが、はい、心ばかりの応援になればと思いクラウドファンディング風プログラムを購入させていただきました。ありがとうございます。で、X 太郎さんもともと飲食関係にお勤めということで、はい、コロナ禍で飲食の大変さを思うと何とも、はい、言えぬ気持ちになりますと、昔ね安い給料で働いていた時ね、はい、若かりし頃を思うと現在の若者も同じ状況に置かれたら食うに食えず、ね、未熟ゆえに解決手段も分からず、はい、きっと困窮してしまうことでしょうと、はい、そんな飲食関係や農家の応援になるような動画を常念先生のお力でよろしくお願いいたしますということで、はい、お願いされましたよ、はい、はい、ビール頼んじゃいました、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、ということで、はい、今日はですね、まあ飲みながらですけれども、はい、この肉市リンクさんのですね、はい、自慢の石垣牛を、石垣牛ですね、はい、石垣牛をね、はい、ちょっとね食べたいなと思います。なんとですね、はい、月間70頭のみ、生産頭数の限定、石垣牛をですね、はい、なんと持ってるそうです、石垣牧場 で、ね、はい、持ってまして、はい、でこの石垣牛を食べるっていうことはね分かりますよね、はい、石垣島といえばですよ、尖閣諸島を守る最前線じゃないですか、はい、そうなんですよ ね、 ね、はい、石垣牛を食べて石垣のね、はい、経済を振興することはなんと日本の国防にもプラスになるということで、はい、繋がりますから、ね、繋がりますからね、はい、もうがっつり石垣牛をですね、はい、増量して今日はいただいて、 ありがとうございますいうふうに思っております。ステーキコースということで、ね、はい、あの実はこれ昼間撮ってるんで、はい、ランチなんです、ランチです、ね、昼から飲んでます、そうなんです、幸せですね、幸せですね、はい、まあでもね食べて応援ということですから、はいはい、そうです、応援しましょう、そうですね、はい、でねこのお店なんですけど、石垣牛流通協議会のメンバーになってるそうで、そうなんですね、そうなんです、はい、でねこのお店にもですねなんと石垣市長とかですね、まあ来てですね、はい、でなんかあのやったらしいですね、あのイベントみたいなことね、で当日ね取材、日経新聞とかね、はい、沖縄タイムズとかまで取材に来たということで、もうガチでそのもう本当に沖縄のね、はい、石垣島のこの畜産業の振興をやっているお店です、はいはい、でまあこういう、まあ、たまたま今日はこの肉市リンクさん取り上げましたけど、はい、他にもねこういうねそのまあ地元の食材を、まあ、例えば沖縄でもいいし、はい、ね、いろんなところから仕入れてやってるお店って東京にいっぱいあるんですよ、ありますよね、まあ、こういうのをやるお店っていうのは探せばあるので、はい、ぜひ探して、ね、はい、応援していただくと、ここで払ったお金が石垣島に落ちてくると、はい、すごいです ね、 ね、繋がってますから ね、 繋がってますね、経済は、はい、で石垣の経済が進行すれば、はい、これね尖閣諸島ね、はい、またこれが届くと、そうですよ、ね、尖閣の国防というのはですね、はい、やっぱいろんな人があの周りで漁をしたりとかね、はい、使うことによってこれね、あのここ使ってますよと、うちの領土ですよってアピールです、そう、大事です、プレゼンスですから、はいはい、そういう意味では石垣経済をね、はい、応援するという、そうです、ドンピシャなお店ということでございます、はい、もう日本を守ることにつながる、ね、日本を守ることにつながるお店なんで、すごいお店です ね、 ね、そうですね、はい、ということで早速ですね、はい、ちょっと食べていきたいなと、いただけるんですか、ということで、では太田さんお願いしてよろしいでしょうか、はい、では本日ご用意させて、進めさせていただきます、はい、ではよろしくお願いします、よろしくお願いいたします、あ、もう出てきました、前菜来ました、あ、それでは本日前菜3種盛り合わせでございます、はい、いただきます、すごいですね、いただきます、いただきます、あ、美味しそう、クリームをつけて、うーん、おー、いただきます、うーん、おいしいね、この油の入り方がすごく綺麗なんですよ ね、 すごいですね、光ってますよ、はい、お肉がすごい、うーん、おいしいね、じゃあ次はジュレでもいただきますか、そうしましょう、いただきます、すごい、プルプルです、プルプルですね、うーん、お、おいしい、うん、美味しいね、すごいクリーミーですね、ね、はい、鉄板焼き屋さんですけど普通にフレンチの美味しい店でもそうですね、いけるかもしれないぐらい美味しい、はい、これででも尖閣諸島を応援できるんだったらいいな、毎日来るか本当は、そうしましょう、ね、ね、うーん、美味しい、うーん、これはやばいね、
そして生ハム、はい、そうなんです。中にクリームチーズと蜂蜜とナッツですよね、はい、ナッツが入ってる、はい、すごいなこれ。これもちょっとソースもこれ一口で行った方がいいのかな、やっぱな。そうですよ ね、せっかく包まっているので。これじゃあもうつゆだくでいただきます。いただきます。蜂蜜の香りが、うん、甘みと酸味でこうふわーってしますね。うん、いやお昼からですからね、幸せですね本当に。ね、石垣島経済にね、もう今石垣牛食べましたから、はい、ちょっと貢献しました。そうですね。まだまだこれから本格貢献なんで、はい、増量したサーロインの方が。そうです、150g が、はい、来ますんでね。来ますからね。はい。お、来たー。すごーい。本日石垣牛の A5 ランクのサーロインでございます。素晴らしい。じゃあ本日 300g、 300g お二人で 300g、 はい、綺麗ですね。すごい、すごい。昼からこれですよ。はい、はい、2品目サラダが来ました。はい、来ました。すごい、はい、美味しそう。綺麗ですよ ね、 ね。こちらのパルメジャーノチーズもですね、はい、ビオ認証を取っております。すごい濃厚、すごいいい香りがします。はい、美味しい。なんかこの酸っぱさがね、いやらしくない感じですね、はい、ありがとうございます、はい、ツンツンしない感じのすごいマイルドな、まろやかな、うん、でもしっかりとこの酸味が広がるね、感じですね。食レポですね。食レポいけるか。すごい、いけますいけるか。もう料理人が伝えたいことをまさにそのまま伝えていただいてます。素晴らしいですでもサーモンもプリプリですね。ねえ、そうしましたら、ぜひこちらのお肉に合わせまして赤ワインなどいかがですか。どうぞお願いします。はい、ぜひぜひ。かしこまりました。はい、ご用意させていただきます。おすすめで、はい、はい、では続きましてですね、メインのお肉に合わせまして、じゃあフランスブルゴーニュ。あ、いいですね。ブルゴーニュはね、私の師匠の浜田光一先生がね、はい、大好きなんです。あ、そうなんですね。はい、綺麗な色です ね、 ね、はい、非常に淡い色が特徴的なものは単一 100% の。素晴らしい。さあここで、お、なんだこれは。いやじゃあ当店特製の10連皿でございます。出た。ステーキコースのみと、特別なお客様のみの。おお、すごい。おっと、ありがとうございます。やったぜ。綺麗な色ですよ。カラフルですね。カラフルですね、はい、こちら当店のステーキをより楽しんでいただくためだけにご用意させていただいているお皿でございます。素晴らしい。こちらお肉の焼き加減なんですが、本日 300g でご用意させていただいております。はい、150g ずつですね、分けさせていただいて、それぞれ比例の違ったお肉のステーキでご用意させていただこうと思います。すごい素敵。いいですね。はい、はい、ではどうでしょう。ご用意させていただきます。おすすめはやっぱミディアムレアかな。おすすめはですね、こちらのお肉本日とても状態がいいので、はい、レア、ミディアムレア、そして最後少し焼き気味の3種類でご用意させていただきます。おー、素晴らしい。お願いします。かしこまりました。はい、さあお肉1個いったよ。行きました。お肉、お肉行ったよ。こちらがレアですか。こちらですね、最初少し焼き気味に。焼き気味だ。なるほど、はい、おりゃ、もうこれだけでなんかもうね、はい、これだけでもうなんかご飯食べられる。そうですよ、もう壁紙にしたい感じですよ ね、 ね、写真を撮って。油を遠いわけですね。なるほど、すごい。うわ、すげえ美味しそう。なんだこれは。すごい、焼き目がカリカリ。カリカリですね。これはすごい。いい香りがしてきますよ。ね、はい。では軽くここでフランベを。お、あ、フランベ。じゃあちょっと皆さんフランベタイムなんで、今、はい、照明をちょっとね、細工しますからね。はい。はい。じゃあフランベです。さあフランベいくよ。あ、ドキドキする。大丈夫ですか？はい、行きます。おお、おお、すごい、おお、すごい、すごいです。わしゃー、もう熱気が、素晴らしい、熱気が来ました。すごい、すごい、フランベ来た。すごい素敵。すごい来たー。すごい来ました。はい、すごいですね。いただきます。いただきます。これはちょっとお箸だな。やっぱりこれはあのお箸でいきます。わさび、塩わさびで最初いきたいです。あ、いいですね。しかもこ の、 あのミディアムレアの方から。はい、いただきます。はい、ではチャレアピンソースで、はい、ではいただきます。おいしい。ジューシー。ジューシーね、ほんとおいしいね。これちょっとこれ合うんじゃないですか。おいしいです。ブルゴーニュがこれはもう
ワインですね。いただきます。美味しい。あ、いい香り。合います。めちゃめちゃ合います。合います。合いますね、はい、もうお肉のさっぱりとした脂とこのワインの感じがすごい合います。すごい美味しい。あ、幸せです。今お昼ですよ。お昼ですよ。お昼ですからね。お昼ですよ。どうしましょう。幸せです。もう、ね、はい、バクバクいっちゃいます。そうなんですよ。ワインもいってしまいますね。これはワインもガンガンいっちゃいますね。やっぱりね、あのお肉のあの味がとても美味しいので、油もねすごいあのこうサラッとしててね、あのわさび醤油とかあの塩わさびとかで、はい、さっぱりともいいですよね、はい、これ本当ねどの組み合わせでも美味しいです。こちらの樹脂で掛け合わせていただくと、和食も食べれますし韓国風も食べれます。そして中華風、うん、そしてフレンチ風、おー、和洋折衷で、和洋折衷すべてこのお皿でお召し上がりいただける。すごい素敵なお皿ですね。ありがとうございます。まだでもありますよ、はい、レアが残ってますからね。そうなんですよ、レアが、レアレアが、こちらレアなので少し変わった火入れを。どうですか、 お肉の状態いいですか。今日はかなりいい、かなり、あ、もう楽しみですね。おっしゃー、すごい。おお、へえ、すごいね。すごいですね。すごいな。おー、来たー。すごい。最初のスライス来ました。最初のスライス。すごい。すごい。何かもう宝石のようですね。いただきます。いただきます。うーん。いただきます。うん。溶ける。溶けてなくなりました。うん、すごい。マジで。被害者ただのステーキよりもまた違った味わい方も、全然こちらを 300g お選びいただいているお客様のみで、焼き手によって焼き方も変わりますので、素晴らしい、いろんな楽しみ方ができる感じ、素晴らしい。じゃあ少し表面をカリッとあったかい状態でお召し上がり、はい、ありがとうございます。いただきます。はい、うーん、いただきます。美味しい。外はサク、中ジュワーです。ジュワーです。美味しい。本当です。そしてこちら最後はですね、ほんのりとゆっくり火を入れまして、はい、あ、おー、レアだ。こういった火の入れ方をしないとここまでのレアのご用意はできないです。なるほど、すごいレア、美味しそう。ぜひお楽しみください。見えますか？すごいレアです。すごいね。これもやっぱり。お肉の味をやっぱ最大限引き出すのは塩かな、はい、でいただきます。どう、じゃあ失礼します。溶けます。溶ける、本当に溶けます。やってみます。美味しい。いただきます。ジューシー、ジューシーですよね。うま、もうまさに究極のレアでご用意させて、ね、はい、これは美味しいわ。貴重ですよね。貴重ですね。同じ肉なのにね、全然ね食感も違えばね、はい、あの味わいもこの香りも、香りも違うんですよ ね。驚きです。本当に締めたやつはちょっとね、はい、香ばしい感じがするし、そうなんです、うん、奥深いですね鉄板焼きって。うーん、美味しい。300g からこちらが食べられるんですよね。はい、あと私を示していただきます。太田さん、太田さん示しないとダメだよ。はい、太田さん示してね。なんかそのちょっとここの肉市リンクの社長がなんか控えてるみたいなんで、あら、肉市リンクの森社長です。ありがとうございます。ようこそ。今日はありがとうございます。いや、美味しかったです。これあれ肉市リンク米、あ、リンク米です。肉市リンク米なんです。お米、南魚沼産のコシヒカリで28年間すごい金賞を取ってる。え、この後じゃあこれでガーリックライスを作っていただけると。そうです。やった、はい、今日本当ありがとうございます。いや、こちらこそこんな時期にありがとうございます。いやいや、今ね食べて支援ということでね、はい、で我々やっぱあの尖閣諸島大事だと思ってるんで、はい、でね尖閣といえば石垣島、はい、石垣島といえば石垣牛ということでね、はいはい、ありがとうございます。でこれで我々がこうやってあの石垣おいしいとか食べるとこのお金が石垣島に落ちるようになってると、はい、なるほど。石垣島にバンバンお金落ちないと石垣島もしょぼくれちゃうと尖閣守れないですもんね。うん、本当その通りですね。そうですよね。はい、これちなみにあの森さんのところでこの、まあ、東京で石垣牛大々的にやるっていうのやって地元ではどうですか？あ、すごい喜んでいただいて。ああ、そうですか、やっぱり。
あと通販でなんか、はい、そうですね、すき焼きセット、すき焼きセットですね、石垣牛すき焼きセットと、あと焼肉セットですね、焼肉セット、焼肉セットもあるんですね。なるほど、あ、それは肉一リンクで検索すれば出てきます。肉一リンクで検索してくれるので、あ、でもあんまりまだ上がってきてないんで、出してもらった方が助かります。ああ、そうですか。ではこちらに、こちらに、はい、こちらにね、ちょっと肉一リンクに、はい、来ていただいて、いや、もう食べて尖閣諸島応援ということでね、やっていただければね、はい、ぜひね、銀座鉄板焼き肉一リンクさんね、はい、皆さんぜひ来ていただいて、よろしくお願いします。森さん頑張ってくださいね。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、森さんどうでした。ありがとうございます。さあ、これからガーリックライスということで、ガーリックですよ。もう今ガーリックもガンガン炒めてます、はい、美味しそう、すげえいい匂いしてますね、はい、香りがガーリックです、強烈です。はい、当店ブランド米、ブランド米ですね、リンク米ですね、これがね、そうですよ、リンク米、噂のリンク米。でもツヤツヤですよ、ツヤツヤ、はい、はい、来ました、来ましたよ、すごい、そう、赤だしもついてます、おこげが乗って、はい、ご飯のパフェです、すごい。ではリンク前、ありがたくいただきたいと思います。いただきます。お召し上がりください。はい、やった。これおこげからいく、このおこげどうしましょう、おこげからいく、かじる、あ、かじります、怒っちゃった。うーん、パリパリです、おいしい、おいしいな、うーん、かなりシンプルなガーリックライスなんですが、さらにより一層お楽しみいただくための食感で、おこげせんべいをお召し上がりという、すごいシンプルだってね、今、はい、太田さんおっしゃいましたけど、シンプルなんだけど、その素材がね、すごいいいものを使ってるので、はい、もうこのニンニクのパワーだけでもう味がすごいね、はい、本当に。そうなんです。ニンニクの旨味といいますか。旨味がね、はい、もうそれを引き出すように作っていただいて、本当美味しいです。あとご飯がもちもちなんです、本当に。これがまた美味しいです。ね、美味しい。これ一口で一杯いける感じですね、本当に。いけますね。幸せです。美味しい。お昼からいいんですかね、こんなに。うん、いいんです。はい。はい、エクス太郎さんが全部持ってくれましたから。いや、本当にエクス太郎さん、本当にありがとうございます。ありがとうございます。もう食べてね、まさか尖閣諸島をね、はい、守るためにこんなにね、貢献できると思いませんでしたので。はい。こうやって守ることができるんですね。ですね。はい、石垣市も本当にすごい喜んでるらしいんで、この店のことを、はい、ぜひ皆さん使っていただいて、ね。そうですね。尖閣守りたいなら、はい、肉一リンクに来いということ。そうしましょう。ね。はい。お願いできればと思います。はい。はい、デザート来たよ。どうですか、吉田さん。すっごい可愛いんですよ。フォトジェニックなんです。いただきます。いただきます。美味しそう。まあ、美味しい。甘酸っぱくてすっきりした香りですね、うん、ステーキの後の油をさっと調和してくれるようなデザートじゃないですか。そうですね、美味しい、美味しいです。あと特製のフルーツ、まあ、季節のフルーツもすべてオーガニック有機栽培のものをご用意しております。食育の食ではないんですけども、食べるっていう字は人を良くするという意味が関わりますので、なるほど、はい、そういったそのコンセプトも含めて当店は、ね、尽力してコンセプトには掲げております。完食しちゃった。あ、早いです。がすごい、あっという間に。超うまかった。早いですね。吉田渚、はい、大満足ということで、ガングイです。完食でいただきました。お疲れ様です。ありがとうございます。おいしかったです。はい、ということで、はい、デザートも完食しちゃいましたけれども、美味しかったですね。お腹いっぱいです。ですね。今日お肉増量したでしょ。はい。お肉増量してお一人様1万円ぐらいです。すごいですね。はい。で、あのランチのステーキコースのお値段はですね、はい、一応税別6000円なんですよ。そうなんですか。本当のお値段は。あら。なので、まあ、銀座にね、もしご商談とか、はい、ね、お仕事で来られた方とか、はい、ね、ぜひいらっしゃいましたら、土日も空いてますよね。はい、はい、現在は日曜日定休。日曜日定休、土曜日空いてる、はい、土曜日はランチ空いてますので、ぜひね、わざわざね、はい、土曜日にね、ランチ食べに来てもいいかなと、いいですよね、思いますね。はい、あとは、まあ、ちょっとだいぶ遠い方は、通販でね、はい、すき焼きセットと焼肉セットがありますので、はい、通販でね、肉一リンクで検索していただいて、はい、オーダーしていただければいいかなと思います。ですね、はい、で皆さんもそうやってオーダーすることがね、はい、石垣島にお金が行きますから。そうなんです。ね、石垣島を守る。はい、ね、それは尖閣を守ることですね。はい、日本を守ることですね。日本を守ることですからね。はい、ぜひ皆さんね、ご協力いただければというふうに思っております。はいはい、ということで吉田さん、今日はどうもありがとうございました。楽しかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、じゃあ終わりです。ガオー。